どうもリュウクです。今回はエイプルキャリーから MAX-EDC のリップストップモデルがついに発売されるので徹底的に語っていきたいと思います。以前発売されたこっちの X パックのモデルについてはもうすでにレビュー動画を出しているので、今回はこの製品の使用感とかについては特に触れずに、このリップストップモデルを選ぶメリットデメリットなんかを紹介していきます。それでは行ってみましょう。まず MAX-EDC について簡単におさらいしておきます。MAX バックパックの機能を継承した普段使い容量のバックパックとしてリリースされたのがこの MAX-EDC という製品です。MAX バックパックとシルエットはかなり似ているんですが、MAX バックパックでちょっと微妙だなって思っていた点がふんだんに改善されている、立ち位置としては上位互換モデルのような感じになっています。具体的には PC ルームの上部のポケットが Nintendo Switch が入るぐらいマチが大きくなっていたり、フロントコンパートメントは拡張性が追加されてメインスペースの容量を少し借りながら外側に少しせり出すおかげでシューズなどの大きめの荷物がフロントの部分に収納可能になっています。あと細かいところでいくとサイドのポケットに仕切りが追加されていたり、内側のジッパープルやキーループなんかに明るいオレンジ色の差し色が入っていたり、 PC ファスナーはビニールっぽい素材だったんですが布系の撥水コーティングされたファスナーに変更されていたりします。ショルダーハーネスやバックパネルはデイリープラスの体にフィットして無重力を体験できるような形を継承しており、 MAX バックパックの見た目ながらデイリープラスの背負い心地を再現したエイプルキャリーの最高傑作と言ってもいいバックパックになっています。あと最初にちょっと訂正なんですが、前回の動画で僕この MAX-EDC にはヒップベルトが付けられないっていう風に言ってしまったんですが、実はこの下のところにこういった感じで通すタイプのヒップベルトが付けられる仕様になっていたみたいです。現時点でエイプルキャリーからヒップベルトは発売されていないので、ここに合うようなものを自分で探して付ける必要はあるんですが、一応頑張ればヒップベルトは付けられるみたいです。それではまず最初にこっちの X パックモデルとこの新しく出たリップストップモデルの違いについて解説していきます。今回この両モデルで違う部分は重さと値段になります。値段に関してはこっちの X パックモデルよりもコーデュラリップストップモデルの方が3300円安くなっています。重さに関してはこっちの X パックモデルに対してこっちのリップストップモデルが 80g だけ軽くなっているみたいです。この重さに関しては正直もうちょっと軽くなることを期待してたんですが、一応ちょっとだけ軽くなっています。次はこの MAX バックパックのコーデュラリップストップモデルと MAX-EDC のコーデュラリップストップモデルの比較を簡単に行っていきます。まず重さに関しては MAX バックパックより MAX-EDC の方が 130g 軽くなっています。これは結構差が出るんじゃないかなって思いました。次は値段なんですが MAX バックパックよりも MAX-EDC の方が2200円高いです。これは X パックのモデルでも値段の差はあるので仕方ない部分かなとは思うんですが、一応容量が大きい MAX バックパックよりも EDC の方が高いっていうのは注意しないといけないポイントです。容量に関してはこっちの MAX バックパックは30リットルに対してこっちの MAX-EDC は26リットルなので4リットルこっちの方が小さいという感じになっています。それでは早速この MAX-EDC のコーデュラリップストップモデルのいいなと思った点を話していきます。まず最初はこのアウトドアすぎない見た目です。 X パックモデルは結構見るとわかるんですが、この X パックのテクスチャーが結構目立つので好きな人にとってはいいと思うんですが、こういうアウトドアの見た目がちょっと苦手だったり普段の服装が割とシンプル系の人はかなりアウトドアのバックパックを背負ってるなっていう印象になってしまいます。それに対してこっちのリップストップモデルの方はかなりシンプルな服装だったり街使いにも馴染むような質感の生地になっているので、普段の服装がよりシンプルだよっていう人だったり、あとビジネスで使いたいっていう人にとってもこっちの生地の方が選びやすいんじゃないかなって思いました。といってもこのリップストップの模様自体はあるので近くで見ると結構アウトドアな印象はあるので、遠目で見た時のシンプルな見た目と近くで見た時のアウトドアなルック両方兼ね備えたバックパックとして、こっちの方がより多くの人にフィットするんじゃないかなって思います。次の良かった点が使いやすさのところです。今回このコーデュラリップストップモデルを使っていて、正直言ってすごく軽くなったのでこっちの方が使いやすいですっていう風に言いたかったんですが、実際の重さの差としては 80g で、使っていてもほとんど差を感じなかったので重さという点ではあんまり変わんないです。じゃあ使いやすさとしてどこが大きくインパクトしてるかというと、この全体の生地の柔らかさが非常に使いやすいなって感じました。普段使いのバックパックとしていつも荷物が多い人にとってはあんまり気にならないかもしれないんですが、僕なんかは日によって荷物の量が変わったり、
大きいバックパックで出かけるんですが、行く時は結構中がスカスカの状態で出かけるっていうシチュエーションもあったりします。そんな時はこういう柔らかい生地感の方がカバン自体をぐっと縮められたり、あとは結構混んでる電車の中とかでもあんまりかさばらずにギュッと縮めることができるので、そういった意味では結構こっちの柔らかいリップストップ生地の方が使いやすいなって思いました。今回はこの2つがリップストップモデルの優れてるなって思った点です。ここからはリップストップモデルのちょっと気になるなと思った点を話していきます。まず1つ目はこのくしゃっとした見た目に関してです。X パックモデルは生地自体が結構パリッとしていて、音を聞いても分かる通りかなり張りのある質感になっています。なのでこういった縫い目のところも特にシワになるようなこともなく、荷物が少なくてもくしゃっとしてしまうことがあまりないです。ただリップストップの生地は生地が結構柔らかくて薄いのもあって、こういった縫い目のところに結構シワが寄ってしまったり、あと荷物をあまり入れてない状態だとシワが結構目立つ印象です。なのでどんな荷物量でもパリッとした状態を保ちたいっていう人にとっては X パックモデルの方がいいんじゃないかなって思いました。次の気になった点がコスパに関してですね。この MAX バックパックのリップストップモデルは非常にコストパフォーマンスに優れてるなって思った一方で、今回の MAX EDC のリップストップは決してコスパが高いとは言えないっていうのがちょっと気になりました。というのも MAX バックパックの場合は値段差だったり重さの差だったりがかなり開いていたんですが、今回の MAX EDC の X パックとリップストップの値段の差と重さの差は誤差かなっていうレベルの範囲になっています。なので X パックモデルが高いからこっちを選ぶみたいなのも微妙かなって思いますし、できるだけ軽いものを選びたいからっていう意味でも 80g は正直そこまでインパクトしないと思うので、MAX バックパックを選ぶ時に結構重要だった値段と重さのところは今回は全く無視して、どちらかというと見た目とか生地の好みで選ぶみたいな、そういう感じになるんじゃないかなって思います。今回はこの2点がこのリップストップモデルの気になるなって思った点でした。もちろんただの生地替えなので全体的な使用感だったり機能のところに差はありません。なので今回はこの柔らかい生地感だったり、よりシンプルな見た目、ミニマルな見た目でアウトドア色をなるべくなくしたいっていう人にとっては結構いい選択肢になるんじゃないかなって思いました。とはいうものの今回の生地替えで結構軽量化のところを期待してたので、正直 200g ぐらい軽くなってたらすごかったなって思うんですが、そこに関しては実際に製品を作って測ってみないとわからないところだと思うので、そこは仕方ないところかなって思います。MAX EDC の X パックモデルのレビュー動画でも話してますが、このバックパックは間違いなくエイブルキャリーの中で史上最高峰のバックパックだなって思います。この MAX EDC という製品が気になっていたけど、アウトドアのテイストだけちょっと手を出す勇気がなかったよっていう人にとっては非常にマッチする製品なんじゃないかなって思いました。以上になります。こんな感じでこのチャンネルではバックパックのレビューだったり日々に役立つ情報を発信しています。YouTube メンバーシップでは僕の開発中のバックパックの進捗情報だったり、僕の使ったカバンのセカンドオーナー制、次のオーナーを探す制度なんかを特典として用意しています。気になったらぜひ概要欄からチェックしてみてください。X、Instagram、TikTok もやっています。ぜひフォローお願いします。最後にこの動画が面白いと思ったらグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。